ちょっとかっこいい。うん。でも、君が悪い。おう。ハートレス。違うみたいだよ。ここの住人たちかな。僕たちは怪しい魔術ではありませんよ。ちょっと待てよ。あんたたち腹減ってないかい。悪い、俺たち何も持ってないんだ。全然問題なし。もしかして僕たちがごちそうってことかな。お疲れさん。スカーが呼んでるぞ。無視してみる。ダメだ、これ以上機嫌が悪くなっちゃたまんないぜ。よくわからないけど助かった。これ歩きにくいんだけど。早く食べてよ。コツがあるんだ、教えてあげるよ。あの骸骨、怪しいぞ。ハートレス、どうする。任せろ。やっぱりハートレス。ありがとう、助かったわ。危なかったね。ここにはハートレスがたくさんいるの。ハートレス、今の怪物のこと。私にはわからないわ。ここはプライドランドの外だからよく知らないの。プライドランド。ねえ、そこにはリクってやつ来てないかな。黒いフードを着た悪いやつらは。もしかしてピートって乱暴なやつは。とりあえずそこへ行ってみようか。プライドランドは危険よ。スカーがハイエナと手を組んで私たちひどい扱いなの。それにハイエナがたくさんいるから獲物が足りなくなってみんな苛立ってるし。少しくらいの危険は大丈夫さ。俺たちの力見ただろ。そうね、あなたたちならどうにかしてプライドランドを救うことができるかもしれない。スカーとハイエナを追い払えばいいのかな。スカーと先代の王ムファサの死後に後を引き継いだの。ってことは今はスカーが王様なんだ。俺たちに王様を倒せっての。ちょっと待って、いくらなんでも王様を倒しちゃうのはまずいよな。王様より俺たちが強いってことになったら、次の王様やってくれとか言われたりして。そらもちろん断るけどな。うん、でもプライドランドへは行きたいし、とりあえず力を貸すってことでいいよな。調子に乗らなきゃいいけど。先に行って仲間たちに知らせるってさ。
プライドロックっていう大きな岩に来てくれって。どういうこと？あなたたちがプライドランドを救ってくれるかもしれないってラフィキに話したの。あなたたちではダメなんだって。プライドランドを救う者は次の王になる者だ。それには王としての素質がないとダメだって。ってことは、そらじゃ王様は無理ってことだね。はあ、せっかく来てくれたのに。いや、いいんだ。スカーに見つからないうちにここから出た方がいいわ。本当にごめんなさい。